1月16日のケリヒメスイーツ。さて今日の更新模様はと、またね討伐系があったよ。でスロットが、あれこれ左の女の子、これ初めましてだね。新娘メンバーシナノトネっていたっけ周囲のメンバーに元気を与えバリアを張り巡らせ、アンデッドにダメージ、光の剣を投げつけ巻き込んで攻撃、反射を受けない、復活能力持ったやつには攻撃力アップ貫通もあり、ホーリージャッジ。どうなんだろうね。実質攻撃力がどうかなんだよね。で娘メンバーのニュー、もう増えすぎてね、何がニューでニューじゃないかが分かんない。じゃあ今回すとしたら、このチョキコレかグーでも、グーだと強戦士、パーだと応援団長。恨めしいな、これどれにしようってところがあるけど、1回無料のやつがチョキだけか。じゃあ回しましょう。はい、イベントスロットお試し版。どなた、なんだこれ。特にいらんね。なんか回す？あえてパー回してみよう。ちょっと強戦士追いすぎてるから、あえてここは外してみる。なんたる今プラス10とか言ってなかった？こんなのがプラス10されても。大成功の石と、おイベント情報、4姉妹ラッシュ、これ前からあるやつじゃないか。ニューイヤーマラソン、目標はステージクリア42回。は思わずはって言ったけども、これは1回も逃せないのか、もしかして。まあ計算めんどくさいから後で考えよう。討伐ステージ、金の宮、ここは1日3回か。この真ん中の時間帯、11時から18時59分、これ逃しそうだね。もう実際逃してるかな。朝はねちょっと入っといたんだけど、討伐ステージとお楽しみのやつ、これは前から続きであるやつだね。レッツゴー。同じやつだからこれは別に動画内でやらなくてもよかったかな。大冒険の始まりよ。終わりよ。ここは忘れずに1日2回入ってと。あとは討伐ボスをやっておこうかな。4コマ増えないかな。あ、それとね、この新規の達成がね、達成報酬っていうか、なんかいろいろ増えてた。どこ見ればいいか分かんないけども、普通にクリアしただけでなんかステージを何回クリアってあって、でこれが討伐系だね。討伐報酬はいつもとあんま変わらん感じかな。あ、でもアイスがあるね。あと KP のやつとか、とりあえずどんどん上げていきましょう。レッツゴー。しばらくはレベルどんくらいだろう、5、600ぐらいまでは適当なご利用していけるでしょう。ふんふん。大冒険の始まりよ。よいしょ。もう手前の雑魚がちょっとめんどくさいね。あれが強くなってくると厄介なことになりそう。よくやったわ。褒めてあげるわ。地味に取りこぼしというか、当てこぼしというか。ポチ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 。早くはならない。どんなに早くタップしても。聞こえるかな、このトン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 まだかなまだかなってね、ポチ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 ってね無駄な連打をしてるわけよ。
やっぱり4姉妹のやつは前からあるやつだね。あ、でも達成報酬、ああこういうのは増えてるのね。あ、アイテムも増えてる、もしかして。それとも俺が取りそびれていただけ。てかちょっと確認、タイムアタック、よしよし、タイムアタックはなかったタイムアタックは本当やめてほしい、めんどくさいんで。それか俺が言ったみたいに1分以内にクリアとかしたら、その5個分とか一気にね、達成完了とか、そういうのをしてもらわないとやだ。バストに飛び込んだね。で、微妙に取りこぼし。この音楽はかっけえな、うん、よっ。なんだろう、シューティングゲームっぽいというのか、何っぽいんだろう、なんていうんだろう、まあ前からある BGM だけど、なんだろう、オタク受けするよねこのこういう調の音楽って。いろんな BGM とかもさ、こういう系になんかアレンジしてあるのとかやたら流行った時期あったじゃん。よし、大きくなれば手前の宝箱にも届く。よくやった、褒めてあげるわ。経験値は大したことないけども。あ、アイテムもゲットなかったね。多分ゲットしてないかな。新規だったらパーパラパパーペペペーンが鳴るもんね。特になく。ゲットしないとだからね。他は、あ、経験値アップステージがあるな。特にやることなかったらこういう経験値をゲットして強化しとくのもありだね。また割引セールやってくんないかな。今は特になく。この前 30% やってたけど、そんなもんかな。じゃあ今日はこれぐらいにしておきましょう。また明日。